東京に行ってきました。今回は、バーチャルeゲーマーの、時、東京日記。わぁ、東京駅だ、本物だ、本当にレンガが小口済みだ、珍しい、嬉しい。宿だ、珍しくベッドで眠れる、嬉しい。客室の内装が押し付けがましい、嬉しい。窓がぶち割れてる、すごい。何は金融堂とクロマティ高校とアーハリマナだ、嬉しい。キャラがとパックマンは遊べないけど存在が嬉しい。上野動物園行きます。バーチャルeゲーマーはヒグマとかイノシシとかを見て、これに山ん中で出くわしたら死ぬなぁといちいち納得するのが好き。と年末に来たおかげか思ったより人が少ない、嬉しい。東京都心のど真ん中、愛宕山の山腹を貫くトンネルは、相当昔からあるようで。戦前に発行されたとおぼしき絵はがきに、今と全く同じ装飾の校門を確認できたりします。モラル派バンクシー、少年ジャンプ、石垣の境目、格差社会、野原、霊流界、強い主張。以上が、東京のすべてです。